太鼓ジュニアのウクレレ動画。はい、皆さんこんにちは、カーレイコジュニアです。今日も見てくれて本当にありがとうございます。今日もですね、前回に引き続きちょっと一つ特徴的なスケールをご紹介したいと思います。今日紹介するスケールはこちら。はい、今日紹介するスケールはこの琉球スケール、また沖縄スケールとも言われる、このスケールになります。ドレミファソラシドの中から2番目のレの音と6番目のラの音を抜いたドミファソシっていう音の、並びになります。そのね、ウクレレの指板上にこのドミファソシっていうのがどこにあるかっていうのを示したのがこの図になります。はい、じゃあ実際にこのドミファソシをちょっと実際に弾いてみます。なんかやっぱ独特な明るい感じですよね。今日はせっかくなのでちょっとこういうウクレレも持ってきたので、これでちょっと弾いてみます。はい、ではこの琉球スケールに合うコード進行に合わせて弾いてみましょう。まずコード進行はこちら。はい、今回のコード進行で使うコードはまず薬指で一番下の弦の 1,2,3 番目のフレットの C、それと指2本、人差し指で下から2番目の2弦の1フレット、それと中指で一番上の弦4弦の2フレット、この指の2本の F、 それとこの F2 つ押さえたままで薬指を中指のすぐ下3弦の2フレット、そして小指で1弦の3フレットを押さえた Dm7、 それとG7 ですね。人差し指が F とかと一緒の2弦の1フレット、中指が3弦の2フレットで、薬指が一番下の1弦の2フレットの G7、 この4つのコードだけです。じゃあまず伴奏を、じゃあこちらの7のアプリに、前回も紹介した 7のアプリに録音してみましょう。はい、いかがだったでしょうか。このね、スケールが持つなんかこう音の配列の独特な響きみたいのを、イメージして、練習してみてください。決してね、あのスケールから外れた音を弾いちゃダメとかそういうことはないです。あくまでも、アドリブソロとかその目安に、使っていただければ大丈夫なので、いろんなフレーズ、ね、リズムに合わせて生み出していただければと思います。それではまた。最後まで見てくれてありがとうございます。これからもウクレレ関係の動画たくさん上げてきます。ぜひチャンネル登録よろしくお願いします。マハロー。